つも動画を見ていただいてありがとうございます。今から内見をします。気温が気温は12度になりました。あ、そういえば風よけを作ってもらいました。ここね、風がすごく強くて、冬場私も大変だったんです。家が飛ばされそうな勢いの風の強さなので、風よけを作ってもらいました。まあ今年の冬はどっちみちね、倉庫に入れるんですが、でもまあね、安心だよね、風よけあるとね。はい、じゃあ今日はね、なんか D 軍の方が忙しくて、あ、でも E 軍も今ちょっと出てきた。ちょっとね、昨日はね E 軍の方が活動的だったんだけど、今日は D 軍だね。毎日違うみたい。よし、じゃあ実験します。あ、花粉ね、いっぱい持ってきてるね。よし、蜂増えてるかな、まだ生まれてないかな。でもこの新聞紙破ってるようなら出そうかと思うけど、まだ破ってないからまだ必要なのかな。開けます。あ、まだね、この前あげた花粉がまだ残ってる。この前数をちょっと減らしたから、こっち、あー、まだ重たいね。こっちまで一生懸命こう食べには来てるのかな。でも、なんかね、貯蜜の枠がいっぱいあるからどうしようかなと思って。最悪の場合は巣が足んなくなったら採蜜してやんなきゃダメだよね。確か去年も途中で巣が足んなくなっちゃって貯蜜を出してやってあるんだよね、去年もね。今日もね、煙の出がいいです、とっても。でね、あの煙の使い方教わってから本当に良くなった、うん、今までの煙は何だったんだろうね、と思う。帽子ができてる。あ、新しい子がね、生まれてきてるわ。ここもね、全部卵だった。あ、ここも、うん、帽子はあります。あ、ジョーバチさんいました。この下の方ってさ、卵産んでないよね。ちょっとこの巣があんまりよろしくないのかな。どうだろう、これから産んでいくのかな。でもね、今日のお子さんは穏やかだね。去年は3月の蜂が穏やかだっていう動画もあったけど、今年なんか暖かくなるのが遅くて、やっと去年の3月ぐらいの気温にやっとなってきた感じ。ここは重たいな。いや、もしかしたら違う巣を入れてやった方がいいような感じだね。これ巣を入れ替えてみました。で、1,2,3、4枚と1枚、この4枚のうち最後の1枚はちょっと綺麗な巣にやり替えました。よし、じゃあこれで
今日は終わりです。内見が終わりました。パチを始めて4年目になります。去年までは師匠がいてね、2人でなんかいろいろ喋りながらしてとっても楽しかったんだけど、やっぱり一人でやるとなるとなんかね、黙々と作業するだけであんまり無駄話がないんだよね。なんかあんまり面白くない動画かなって思うんだけど、まあまあこんなことしてるんだなって見てもらえたら嬉しいです。まだね、この4シーズン目に入ってまだね、私実は顔出してないんです。なんでかというと、あんまりね顔出すの実はあんまり得意じゃないん、ね、でもねそうも言ってらんないね。チャンネル登録してください。なんかなかなかチャンネル登録してくださいっていうのが恥ずかしくてね。でもね、こうやって顔出しますよ、私は頑張って。なのでチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。あといいねボタンもよろしくお願いします。コメントもお待ちしています。